我々オトワはですね、京阪神を中心に寿司和食の店舗をですね展開しております。我々の経営理念は食べ物作り人作りでございます。正社員は150名、パートアルバイトさんが500名常時従事しております。外食産業全体の課題でもあります人材不足、この面からですね下げ膳、これを担っていただくためのロボットの導入を考えておりました。ホールが女性のスタッフが、多くなりますので、結構重たい器とかも、そういうのをバッシングケースに入れて、手押しのカートがあるんですけども、そちらに入れて、洗い場まで運んでいくっていう状態でしたので、1台だけ持っていくんじゃなくて2台こう両方持ちながら洗い場まで行くっていうので、重労働っていう部分と、あとはどうしても柱とかが多くなりますので、そういう部分でこう当たったりして器がちょっと上に置いてる部分が割れたりとか、危険性はすごいあるなっていうふうに感じております。実際導入させていただきまして、感じたことでございますが、下げ膳のですねバッシングケース、これをいかに安定して運んでいただけるかということでございます。キンボットというのは1段あたり10キロの棚が4段ございます。こちらは我々のその大きなですねバッシングケースが収納できる、そして棚がですね自由に変えれるっていう、ここがとても我々にとっては他社のロボットと比べてですね優位性があったかなと考えております。そして操作性がいかに簡単であるかということ、ボタン2つでですね操作ができるという、これもかなりメリットを感じております。そして実際お客様と接触する可能性についても本当安全に止まっていただける、そしてメンテナンスですね、日中はもちろんのこと365日メンテナンス対応していただけるという安心感ですね。操作で不安もありましたけど、実際使ってみるとボタンを押せば終わっちゃうので簡単だなと思って安心しました。洗い物を乗せて運んでいくっていう作業が全部キンボットに任せることができたので、その分の時間をお客様の対応に回すことができて、例えば中間のバッシングに行ったりとか、デザートポップをおすすめに出しに行ったりとか、そういうことができるようになったので、やっぱりホスピタリティの面ではだいぶ改善されたのではないかなと思います。導入の効果としては、本来ですと、ホールのメンバーも、スタッフ1人とか、増やさないといけないところを、ロボットを活用することによって、ホールで平日、1人分、土日ですと2人分っていうところを、シフトインしなくて、済んでるという形です。今回は3店舗導入しておりますが、他のまだ未導入の店舗、こちらにも導入を検討させていただいております。これからもですねやはり人材不足は避けて通れない問題だと考えております。そういった意味でもこのキンボットはですねスタッフの一員としてですね今後も活躍を期待しております。